はい、こんばんは。中2の英語でございましたね。で、まあ今日はね、接続詞のざっと、それからまあ接続詞が出てきたんで、まあ連語の接続詞っていうのはね、まあちょこっと紹介しまして、まあ訳なんかを取っていくということでございました。ではね、じゃあまずね、接続詞のざっとですね、まあこれはね、新しくなくてですね、ちょっと前にはやってたんですが、まあテスト対策等々入って一旦切れちゃったんでね、まあ今日改めてもう一回見てきたというところなんですけどもね、接続詞のざっと。で、ざっとって言いますと、今までは例えばもう、that is a pen でね、あれはペンですとかっていうね、そのまあ代名詞のざっと、ね、なんかを使ってくるっていうのがまあ多かったわけなんですが、接続詞です。まあ文と文をつなげる働きの接続詞のざっとね、ですので、それはどうやったら、いうふうにな文章の中で使われていくのかね、なんていうようなことで、まあ、見ていくというのが本日のテーマでございました。はい、接続詞のざっとっていうのは、まあ、何々ということぐらいな意味でしょうかね。何々ということね、まあですが、まあ、実際にはととかだとぐらいな意味になってしまうことが多いとは思うんだけれども、まあ、ということという意味になる接続詞のざっとでした。例えばですね、I think that で、ここで使われました接続詞の that ね。そして she is a teacher。 だから文と文をまさにつなげてるわけなんだけどもね。はい、ですので I think、ね、ですから私は思うわけですよ。私は思う、何を思うの、 that 以下だと思うんですね。はい、 that 以下だと思います。はい、ですから that 以下どんな意味になってる、 she is a teacher、 彼女は先生です。はい、ですから私は、はい、彼女は先生だと思いますね、なんていうような意味になってくるよということでした。もう一個練習します。はい、今度は think から know に変わりましたが、 he knows that、 そして you are a tennis player、 同じ具合です。はい、接続詞の that 以下ね、はい、you are a tennis player ということだと彼は知ってるわけですね。はい、ですからじゃあ彼は、まず主語からいきました。彼は、はい、that 以下だと知ってるんです。はい、ざっといいか。You are a tennis player、ね、あなたが、テニス選手だと、はい、知っていますね、ということになったわけですね。まあ、3単目の S はついてるものは問題ないで大丈夫ですかね。はい、ということで、彼はあなたがテニス選手だと知っていますという感じの意味の取り方になります、接続詞のざっとでした。で、この接続詞のざっとなんですけどね、省略されることもよくありますね。はい、ですから I think she is a teacher とか He knows you are a tennis player とかね、いうふうに省略される場合もよくあるので、まあ省略されてたとしてもですよ、ここに接続詞のざっとがあるんだなっていうようなことを認識しつつね、そしてしっかりね、同じような訳を出せるようにしていかないといけないなということでございました。これがまず接続詞のざっと、まあ、一応今日のメインテーマではございました。で、プラスして、はい、今日はね、はい、こんなんでね、はい、もう both A and B ね、なんていうね、形とか between A and B とか、また as soon as ね、なんていうことで、ちょっと一つというかね、まあ、連語でのその接続詞っていうのをね、まあ3つほど紹介していきました。はい、まずね、both A and B なんていう形をとりますと、はい、A も B もですね、で、まあ、両方ともぐらいな感じでもいいんだけどね、ともなんていうのをさらに続けてもいいんですが、まあ、A も B もですね、both A and B で A も B も、はい、ですから何も何も、ジェーン、ナンシー、人の名前だ、だからジェーンもナンシーもあ、スティーデン、あ、これ S がないな。あ、スティーデン、複数形になってるんだよね。はい、失礼しました。はい、ということで、both Jane and Nancy are students。最高のような文章で、Jane も Nancy も、まあ、両方とも入れてもいいけど、入れなくてもいいから、はい、学生です。ね、というような意味で取っていきますね。both A and B で、A も B も両方ともです。はい、次、between A and B。はい、between A and B でね、はい、A と、B の間ですね。はい、between A and B で A と B の間。名古屋 is between Tokyo and Osaka ですね。はい、ですので、名古屋は、はい、is B 動詞あるということでいいかな。はい、あるんです。はい、between Tokyo and Osaka の間。東京と大阪の間にありますね。名古屋は東京と大阪の間にあるんです。でした。
はい、それからもう一つ、アスナーズなんていうのも紹介でございますね。はい、アスナーズでね、はい、何々するとすぐに。何々するとすぐに。はい、ですから五感まで切れてるね。アスナーズ、ヒソミ。ヒーが、ヒソミするとすぐにです。ヒソミするとすぐに。はい、ヒー、彼は、私を見るとすぐにってことですね。はい、私を見るとすぐに、はい、he ran away。ランアウェイって何ですかね、ランアウェイですよ。はい、ランアウェイ。ね、ランアウェイでね、これね、逃げるっていう意味があるんですね。はい、それなんで、はい、彼は私を見るとすぐに、逃げた、逃げた。悪いことしてたんですね、きっとね。おー、やべえって言ってね、逃げたということでございました。ね、はい、あっすんですね。ないね、するとする。ってことで、はい、何でしょう。接続詞のざっと、まあ、メインでいきました。ね、ということ、というような意味で取っていったわけですね。で、また、連語の接続詞ということで、ね、both A and B、between A and B、あっすんですね。この3つ紹介してみましたのでね、ぜひとも使えるようにしてみてください。ね、ということでございました。はい、ということで本日はこんなところです。はい、バイバーイ。